没地方了，我们俩反正就是换位置都不能。这就过来的，就是。啊，你坐这边。失礼します。コンペさん。明日から3日間僕いないんで、コンペさんに米の炊き方を伝授したいと思います。ありがとう、うん、今だいたいいつも6時半ぐらいから飯食うやんか。はい。何時ぐらいにこれ炊けるにしてんの？これ今6時20分にセットします。6時20分だろ。ああ、もうその時にはもう炊き上がる。そうです。あ、ただセットしなきゃダメですよ。うん、どうすんのこれ。これはあ、もう合わせてんねやろ。合わせてますよ。あ、ほんならもうこのままにしといてや。いや、でもスイッチとか入れなきゃいけないですよ。どうすんのこれ。まずは神戸さん、その前に、うん、あの米を入れないと。米、はい、あ、ほんまや。金目前をほんまに俺食べてるだけやから俺、はい、炊いたりせえへんやんか。そうやな。で、明日は、うん、どうします。米は明日、はい、そうやな。明日このコップに、はい、このコップに2杯このコップ2杯2杯飯食って、うん、ほんで、あの途中、そうやな、昼このコップに2杯あということはどれぐらいだったら、そうですね、まあ2合もあれば、ああ多分大丈夫だと思うんですよ。2合ということは、はい、これでどれぐらいな。それでちょうど1合ですね。ああ、わかった。はい。ここまで入れるわな。はい、入れます。これぐらいか。うん、そんなもんだと思います。はい。多くないか。いや、多くないです。ほんま？はい。うん、で、ちゃんとこれ封閉めてくださいね。うん。はい。パッチン、パッチン、パッチン。パッチンパッチンパッチンやな。はい、うん、で、次水を入れます、うん、水はこのメモリがあるじゃないですか。どこや。あのこう2って書いてありますよね。ちょっと待ってください。2って書いてありますよね。1の次やろ、はい、1.5 見るのはここですよ。あほな、あ、下から2番目か。そうです、そうです。おー、分かったあの線までちょっと水入れてみてよ。分かったこ、ちょっと待ってや。はい、これや。はい、で、うん、寛平さんは柔らかめが好きだから、そう、もうちょい水入れてください。分かった。もう半分ぐらい。半分ちょっと待ってや。お前、俺のことを考えて、はい、柔らかめとかやってくれてた。それはそうですよ。ほらもうちょっと、もうちょっとこんなもんか。はい、そんなもんですね。はい、でもうちょっといこう。もっと柔らかくする。ああ、入れすぎ。いや、こんなもんやで。俺ほんま柔らかいのが好きやから。本当っすかこれ。ほんま3合分の水入ってますけど、うん、これでいいんですね。ほんでこれをまず、はい、閉じます。そしたら、うん、ほんで、で電気に入れてください、うん、気をつけくださいね、コード短いんで。分かった。ほんまに、はい、入れてもらいましたね。入れてで、今これなんか光ってますね。これ何もできへんもんな。これは今保温状態です、うん、ほう。だからまずこれ切らなきゃダメです、うん、切って、でまずタイマーを押します、うん、タイマー、うん、タイマー、もう6時20分。そしたらもうクックスタート。行って。これもうセット OK です。ああ、これで OK なんや。これで OK です。あ、なんか簡単やん。はい。これでもう6時20分には、もう炊きたての美味しい金目前が。ありがとうございます。ほんまにこんないろいろ。なんで、これが洗うやつやな。そうです。これで帰ってきたら、あの洗濯と一緒に洗ってもらえるとちょうどいいと思います。
ほんでここにおかずが入ってると。はい、もうないですけど。おかずでも何にもありません。はい、はい。ということは明日は飯だけか。そうですね。まあ飯とふりかけ。まあとりあえず辻が帰ってくるまで待っとくわ。はい。すいませんね、この3日間だけ。いやいやいや、もうしゃあないもんな、本当に。まあ、あよ、ビザ取って帰ってきて、はい、はい、すぐ、もう、トンボ帰りで帰ってきますんで。いつも、辻とこなして、そうですね、2つずつ、これで食べとったんやけど、はい、これで食べとったんやけど、うん、俺、ごめん。明日4つ使える？4つ使ってください。4つ、すいません、使わせてもらいます。はい、4つ使ってください。ありがとうございます。はい。